かなりいい声でくれましたね、合図。分かりやすい、助かります。ここ置いときますね。はい、ではなんとまだウィナーズイッチです、これ。なんとなんとトラ選手対どっかの GF みたいなね。さて、いきなり殴り合いですね、これ。しずえ来た。しずえ使いみたいな喜び方してるけど、彼はスネーク使いです。彼はスネーク使いなんですね。さあ、キッズやん。じわじわ来るから、やめてほしい。普通の連鎖からの。ちょっと、しずえそんな人気ファイターなんて。そこまで楽しみにしてたんやこいつ。俺嬉しいわ、そんな楽しみにしてくれてたんやさあ、かなり試合の展開が早い。そうですね、そう、笑ってたらお互い撃墜パーセントに近い感じですね。さあ、しかし撃墜に近いのはやはり、うん、アイク側と言いたいんですけど。そうですね、撃墜さすがにか。まだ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 ですね。さあ、この崖を、差しではなく崖を選びます、トライブ。さあ、移動回避通して確認。さあ、 DA、 これはベクトル低いが、いやー、釣り竿捕まってしまう。これはアイクきつくないか、これ。さあ、下回避でステージ戻る。さあ、要所でしゃがみを取り入れてるので上りパチンコ振りづらいですね、かなり。さあ、上への飛ばしならまだ大丈夫。横に飛ばされるのが相手がかなりまずそうです。やばい、上はまだ頑張れそうですが、外側を寄っていく。さあ、1ストック天候がフラメ。さあ、いやー怖い。よーさて、上り空前を通していく。上京、ここで上京で撃墜。リーチ勝ちですね。お互いに上京を振ってたんですけど、この2人結構、まあ、オフにももちろん多く来てるんですけど、まあ、目立った成績といったら特にオンライン。確かにね、まあ、トラさんは、まあ、オフも両立できてるけど、まあ、どっちも両立してるけど、なんかレートめっちゃ高いんですよね。2人とも2200でしたっけ。200ぐらいいってます。200ですね。2200ですね。そう、この参加者の中で一番レートが高い2人ってことですね。あ、そうなんや、まあ、やっぱり2200って相当全然いないですか、ね、いかれてる強さしてる人がたどり着けるところです、ね、ところ。さあ、掴んで、外に出して。さあ、パーセントこそ不利ですが、まあ、しずえ撃墜がまだ通りかも。うん、撃墜力だけ見たら五分と言っても全然いいでしょう。さあ、しかもしずえはちょっと着地が難しいというか、うん、うね、対アイクにはちょっと難しいですね。あ、これは釣り竿の付きしっかり空母で捉えている。さあ、飛んでいきました。さあ、ここは通さない。あ、抜けている。あ、どんな抜け、え、あ、これ、あ、これはまずい。した、これは願ってもいいんじゃないか。抜けからの撃墜はちょっとし心にくるものありますね。撃墜やしな。そうですね。さあ、やっぱりお互いに要所の技の振り方が抜群にうまいですね。抜群ですね。これまずい。さあ、ジャンプ上回避で掴んでいく。うまい。さあ、ジャンプないけど、ジャンプないけど、ジャンプないけど、ないけど、ここ復帰阻止、見逃さない。さあ、パチパチパチとアイクの脆さが出た試合ですね。さあ、しずえ、ああいうなんて言うんでしょう、相手の感性止めるパチンコみたいなのがすごい強いんで、うますぎんぞ。キャラ安定してないな、あんまり。プーって言ったり大好きやんって言ったり。うまい。簡単と。これは貫禄あるな。貫禄がある。ふむふむ。シンプルゆえに。さあ、キャラは変わらず。さあ、先ほどちょっとね、ミスト目のトラ選手の撃墜とか見てると、うん、まあ、ちょっとかわいそうというのがあったんですけど、うん、すね、さあ、流れ切っていけるか。ステージは戦場。さあ、いきなりジャスが取っていく。ジャスがジャスが。さあ、オンライン勢がね、オフに来て。さあ、空上から空前。さあ、しずえ着地が辛いな。まあ、トラさんが先ほど試合に負けてたので選んだのはトラさんっぽいですね。うん、そしてここは反転した今日。さあ、こういうところ、アイクの下今日はリターンが、これ怖い。あ、怖い。ペンチキック。そのコメント出てくるの格闘技使いやな。一瞬でよう出てくる。もっとおるやろ。あーと、さあ、ここは N 回避。さあ、空母で。さて、ここの崖上がりちょっと静で辛そうに見えるが、このアイクは崖も硬いですからね。ですね。
さあ、剣キャラの、まあ、強いところでも一つではありますからね、かけ。さあ、ベクトル低いぞ。その場がり通して、いや、これは固め、後ろ投げ、崖が硬い。無理でしたね、今のはガードしちゃった時点で。ちゃんと一点読みの空上も置いてたんで、ね、相当、まあ、その場を通すなら、え、うん、ああ、飛んでいきますね。いや、うまいですね、ウェビーの反則が。ですね、さっきは、まあ、抜けてしまいましたが、まあ、やはり、ちゃんとすればこのような飛び方がすると。うん、これは裏電池キックが決まっていって、正しいかも。トライで早期撃墜、確かにな、天空天地似てるな。天空天地、さあこれは流れを取ってるのがトライクのように見える。ジャスガから、やはりジャスガの精度が結構意味わからないぐらい高いんです。鏡も使って、さあ ここまで徹底してる人を崩すのはかなり骨が折れると思います。さあ DM を狙っていく。さあ、クエヌからスマッシュ、いいダブルアップです。全狩りっぽいですね、全狩りの可能性もあるぐらいには。さあ、クエヌから、この着地狩りの展開、強気の暴れを通して、これは天空暴れ、さすがにまだでしょうか。さあ、ここ浮かけ展開がまだ続く。しずえの崖が上がり、ちょっときついか、さすがにね。ムズムズしちゃうですね、ジャンプ上がりなどにね、やっぱりステージに着地するのが難しいですからね、しずえは。1-1ですね、申し訳ないです、スコアボードが忘れて、あ、ほんまや、白熱しすぎて、うん、面白すぎてね。さあ、今回はゲームスピードまだ早い方ですかね。ジャガメニシアとかはかなりゆったりしたんですか、ね、しちゃいそうな気はするね、確かに。さあ、今回はまあ、お互いにあんまり待ってるイメージがないので、まあ、どっちもねステップが強いファイターではないから、うん、まあまあ前に前に出るような立ち回りになってくるから、もろいファイターでもって。さあ、今度はフラメン、赤い火見て、さあ上京、さあ上京から空上、まだ続くのか。さあ展開切ったが 56% 弱で固めて、待って待って、ガイアセンラーめっちゃ投げない、ガイアセンラーずっとやってない、ずっとやってる。ずっとやってるか、ずっとやってる。俺ちょうど視界見えへんけど、ずっとやってるか、ずっとやってる。フリーしてないやんな、あれ。まあまあ、フリーの熱量には見えへんけど。さあ、ここは掴みかわして、さあジャスガからした今日、さあ浮かして、いや、いい技の圧のかき方ですね。いやー、うまい、持続が長い。さあ、ここは後ろに埴輪があるので、うん、引きづらいとからガードをするでしょうという読み合いでしょう。うまい。それはうますぎる。どういうこと、上りパチンコにジャスが取って横強する普通。さあ、ジャスが取りすぎじゃないこの人。さあ、攻撃なり、え、持ってる、お、無理や、天空を。ほな無理やわ。え、待って、え、ああ、千田選手が、あ、千田勝ちか、勝ったのかな、千田勝ちや、勝ったっぽいですね、フルセットっぽいな、っぽいですね。さて、こちらの試合はさあ、ストックイーブンですね。皆さん、結果報告、3人魂やな。ガイア戦が3人熱いね、みんな強いね、フルセット多いですね、かなりかなり多い。さあ、さあ、ジャンプ上がりクエヌから、さあ、トラ選手のアイク、あまりにもジャスガの頻度が高いんですけれども、これシュルクでやったらどうなんの、俺何もできんかもしれない、どうなるかな。回線戦のご所ちょっと拒否するわ、何もできんよ、何もできんかもしれない。さあ、フラメン選手も復帰阻止でやはり位置引けるファイターであると思うので、うん、おっと、これは上選手の持続は持続で助かりましたね、今の本当てなら、あー危ない。さあ、着地がきついが、ステージの中央に戻っていく。さあ、ダッシュ弱で固めて、気まずい。さあ、ここは前に出る、横火入れがけスキップするが、さあ、さあ、釣り竿は付き合わない、ガンダッシュ。さあ、埴輪は切って、さあ、反応してる、しかし反対側なのでまだ大丈夫。さあ、これはまあまあ仕方ないでしょう。さあ、しかしアイク実は弱で飛ばせるんですよね、そのバーガリン。さあ、これは確定しない。さあ、飛びすぎましたかね。
さあここは引き離しから、あ、うまい、ほかほかのほかほか行きましたね今のは。あ、これ写真打ちべくへん、ちょっと難しい、うん、位置的に微妙に外べくしづらい位置ですねあれ、うん、さあ上京から、さあ簡易スティーブ 42%、 簡易スティーブ失礼しました。さあ下投げ空上空上、さあダウン展開、うまい、植木を持ってそんな持続から、ああ怖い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 、今の植木を当たってたら多分激ついです、ね、あったかもしれへんな、大湯やし間違いないです。さあとか言ってると展開入れ替わってないですね、後ろに投げてこれきついよ、さあ崖、あどうする、大湯で釣り竿垂らして、さあ N 回避うまいね、ガフガフした今日ちょっとちょっと、指忙してたけどあこれは、あアップデマンやったら今終わってたてとありますが、さあ着地が見てる見てる見てる、掴んでる掴んでる、さて分からんよこれ、さあこのダウン展開は怖い、なんか釣り竿の判定もちょっとなんかしょっぱいんだよちょっと今、さすがに激追じゃないかな、激追ですね、冷静すぎる。さあ最後取り切ったのがフラメン選手のしずえ、なんか振り向きつかみとか強気ななんかつかみとか通してたんで、ああいう弱の時にそういう時にガード取りたいみたいなのがあったのかもしれない、ガードの崩し方がうまいがゆえに最後には弱が通るっていう感じがうまいですね、そしてその弱からしっかり撃墜と、そうですね、あれ難しいんかな、これあんま分からへん、弱したスマー簡単ではなさそうです、うん、なんか難しいやんな、パッと 見簡単そうやけど多分僕らできない、うん、そういう系のテクニックな気がするんで、相当このプレッシャーの中決め切ったのは上手でした、フラメンさんのしずえと。さあ小戦場、さあいかにもアイクが出してそうなステージではありますが、もうなんか生き生きしてる今ここが俺のホームグラウンドみたいな顔しますけど、まあ、しずえも小戦場実は弱くなくて、やはり火力の出るファイターではあるので狭い方が、あいやいいですよ、でももうちょっとで開くと思う、なんか開いた時は言うわすぐ、たださあジャスがジャックにも取ってる、さああそっちに飛ばすんや、コンピューターか、クーエヌからさあ空母をかなり狙っている、先ほど空前を選択したのはこの空母の OP のためなのかな、さあ回避上がり、お空母許さない、判断早いですね、上り空への空母で取っていく、これは掴めない、まあ、影響を置いている、前ステップ許さない、トラアイクがストック先行、さあここはあ天空崖掴まない、回避見ている、これはおおギリギリかなり危なかった、っさあ空上の空前、さあ空上空上、さあジャスガから横強、ベクトル低くない横強なんか、んさあ攻撃上がりを横強で、やっぱベクトル低いってこれ、横強低いかもしれない、ね、これもしかして、えもしかして定置キック、定置キック、はい、行って激ついさあしずえ復帰ルートは多いんですけどスピードが遅いんでちょっと、あこれはジャンプ取ってるけど、ジャンプ取ってる、帰れない、あ厳しいところですね、ちょっと空中横移動が微妙に足りなかったです。さあしかしストックそれでも1個有利があるのがトラさんアイク、クーエヌクー前からクーウェを送らせて、さあトラさんアイクの前で大上にいるのがすごく嫌ですね、隠らない、クーウェからさあクーエヌクー前、え DA 通してまだ飛ばない、パチンコ潰しながら DA ですが、さあノリノリになってきましたトラアイク、クーエヌからクーエヌ激ついでしょう、フルセットです、フルセット多い、ね、セット多いな俺のトナメの組み方が光ってる今のところ芸術的かもしれん嬉しい、高いね、高いね、面白いしね、トラさんクーエヌクーエヌ当てすぎや、当てすぎ、そんな当たるこのキャラ、ジャスガも取りすぎ、ほんまにそう、ジャスガ取ってクーエヌ入ったらそれは勝てるわ、間違いないな、それはこんだけ強くなる、アイクってこんな強いんだな、アイクめっちゃ強い、俺アイク弱いと思ってないけどさ、俺も前まで思ってた、アイク強いね、トラさんとやってから変わった、それはそう、ガチですよ無理やん、勝てさあしずえも弱いと思われがちですが、さあ見せていくのかフラメンさんのしずえ、フルセットステージ選択権は、お終点初めて来ましたね、開けてたんですね、ただ結構終点切るの大好きなんですけど、大好きまあアイク側としてもやっぱ展開取りづらいのかもね、ただ着地狩りはアイク磨きがかかるっていう恐ろしさがあります、
たださあフラメンさんの終点ピックの理由が僕にはあまりわからないんですが、まあ、なんか台の上から飛び越えられるのをやめさせてパチンコで試合作るみたいな、はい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 、なんか火だめ自体を抑えたいみたいな感じの人がもしかしたら、バイクの台形のコンボを防ぎたいとかもあるかもしれない、ね、それも確かにあるかもしれない。しかし着地狩りはきつくなる、うん、さあジャックから横強はかからな い, やっぱ難しそう、うん、さあ強気な DA 結構熱い DA だったんだよね。ですね。これはまだまだ止まない。さあ 103% で崖の展開を追わされてしまうと見ているジャンプ上がりを見るのは、ね、ちょっと勘弁してほしいけど間違いないですね。さあしかしさあ下強から着地狩りの展開、お互い着地がパーセント5分ですけど、さあ横回転も早いし判定してガード張り直しましたね今ですね。アイク側がしてきがちなジャンプに対してウエスマ合わせました。特にウスマブラが上手い人の行動違いですね。さあしずえさんなんかすごくガード漏れそうな頭してますけど、なんか頭つもがねすごい今で空を見ても漏れてるんやけど僕すごい心配なんですけど大丈夫でしょうか。ちょっと角切った方がいいかもしれないですね彼女。さあこれはまだ止まない。あ、これはスマブラが上手いです、ね、そういうことなんですよね。僕が下手でした、すみません。ああこれはテンチキックがまだギリギリ避けている。テンチキックっていう時のデコダさん楽しそう気持ちいい。さあこれは空母で撃墜。さあストックイーブンです。さあガード解除から空前で対空。さあ流れを作っていく。さあしかしさあトライク展開だけで追いついていく。ストック完全5分、ストックじゃないダメージ。さてこれは掴んでいる後ろ投げ。ああいう掴み通せるのは非常に素晴らしすぎる。さあこういう読み合いの回され方すると空下指導。これはジャブもうまい。見てる。さあ着地やはり待って、これは逆に、いやあそこ距離取りたいとこなんですけど横強なんですね。お互い 今のところかなり攻めの策を通している、ね、ここに来てまずいついに掴みを避けている。そこは通すんやな。そのままさあフラランさあ崖スキップ絶対許さない今ここに来て着地のタック空した暴れ。さあ撃墜までしている。 N 回避の切りどころがいい。そしてここはさあここで上強を通したい。あーここで上スマッシュ姿勢が低い。なんでなんでなんでさてこれはいやうまっすぎる。上強暴れを読んでいる。よー着地狩りの天才やり。え展開が続いて 75% さあここはジャスがちょっとあー反転が上強上強判定なんでしたっけ今。さあアイク上妻の姿勢がねいいことは有名ではあるんですが、